まあ、人の方針全部さらけ出すっていう、社長自身さらけ出してどうよ。社長が暴力振ってるとか、動画内の社長と動画外の社長が違う。あ、お疲れ様です。なんか会社にクレームの電話が入って、社長ちょっと対応できないかなと思いまして。いい言語じゃないけど、はい、行く必要ないかな。そんなことで今ぐらい行くことじゃないでしょ。最近営業の方はどうなんですか？え、河合さんとか。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。はい、今日はですね、はい、まあ、最近いろいろ佐々木夫婦チャンネルみたいな感じで、ね、進まないじゃん。今日はですね、大事ですね。最近いろいろ人が辞めてくる。ああ、確かにな。ああ、SNS 班とか営業とか。うちの会社って入れ替わりが激しいとか。激しいですね。まあ、最近でもカメラマンが辞めて、はい、あるカメラマンが。叩かれるって、まあ、そういうのでコメント欄がすごいですね。あれとんだ、すごいですね。はい、知ってます。そんな年も自分の出た動画しか見ないの。アシバマンチャンネルのトビーっていうやつめちゃくちゃ自分で再現してるの。視聴者回数ほぼ年さ。でもいろいろあることないこと書かれてるじゃないですか。社長が暴力振ってるとか、だから辞めてくんじゃないかとか、裏でね。動画内の社長と動画外の社長が違う。でもそれみんな気になるね、視聴者は。そうそう、だから実際の社長の素顔をみんなが想像で勝手にコメントしてくるから、やばいね。そうそうそう、何が分かってんの話。俺らも分からんくないですもん、普段の社長は。俺らだって撮影来ても、まあ、撮影だからこういう態度取ってるかもしれんけど、陰で俺らのことめちゃくちゃ愚痴ってるかもしれんし、ちょっと分からないじゃん、それ分からないじゃないですか。まあ俺らも気になるし、視聴者も気になるっていうことで、今回隠し撮りをゲームします。おー、まあ、とりあえずなんか会社の様子とかも見たくない？ああ、確かに。会社での様子？そうっすね。事務員たちとどういう風にしてるかとか。仕事。ちょっと会社違うじゃん。家でも学習できるかな、この人。家でやったら多分。一番気になるな。家で興味ある、逆に。それって言ったらやばい。ね、使えないから。まあ、社長の方針全部さらけ出すっていう、あれあるじゃん。社長の会社のあれで、うん。うん。YouTube の、もう、うちはさらけ出す。そうっすね。社長自身使い出したのよ。絶対嫌だ、宮田さん。だから俺ら結構いろいろ動画撮られとるでね。あれもね、ポジションもね。まあ、確かに。って言ってる社長より俺らの方がさらけ出しとるけどね。確かにね。だって家とかめちゃね。あり取られとるね。もうほぼ24時間体制みたいな感じで。結構難しくない？ゴルフ場行くのもありだよ。日曜日やっとるから、これ。じゃあなんか場面切り替えみたいなのやってください。で、俺で行きますよ。白ムズエイト見たことあるっす？ない。ムズエイトって言いますよ。ないって言ってるか教えてないですよ。何シュ、いきますよ。みんなでシュって言うの。あ、それ、はい、なんかないとかね、切り替え、なんかアイスとかなんかそれみんなでせーので、シュって言ったらおかしくね。せーので、せーのタイミングみんなで合わせて、絶対やってない。せーの、のでのシュで行くの。せーの、それともノーって言ってからシュって行くの。あ、やばいな、確かに。はい、シュシュ、せーの、シュ。やってないし、あんだけやっといて。すいません、こっち見ないでくださいね、撮影してるんで。あ、はい、失礼します。芝、ね、班と、はい、社長はめるドッキリみたいな、はめるじゃないけど、はい、社長の日常を、うん、日常っていうか本性をさば、暴き出すみたいな、はい、撮影しようって言ってて、はい、どうですか、長年働いているみどりちゃんからしたら、社長とは、社長の普段そんな変わんない気がするけど。変わんない気
がします、私は。暴力は暴力。暴力は見たことないです。みどりちゃんが、うん、じゃあなんか社長がもう今いなかったから今日来る予定ないじゃないですか、社長が。電話しようって話したじゃないですか、今。電話して。電話して。呼び出す。呼び出せたら呼び出したい。まあ呼び出せなかった場合は、まあ電話だけで、マジで意味わからんこと言って社長を困らせるみたいな。その意味わからんこと、普段言わないのに、みどりちゃんが急に意味わからんこと言ってきたら社長はどんな感じになるのか。ね、じゃあちょっと電話してみます。ちょっと早く、あの、みどりちゃんの髪の毛ら辺が映ってる。あ、お疲れ様です。あ、今時間いいですか？よ。なんか会社にクレームの電話が入って、なんか田中さんっていう方からちょっと、なんかお怒りの電話があったんですけど、社長ちょっと対応できないかなと思いまして。何しましたの？いや、ちょっとなんか内容わかんなくて、なんか、もうなんか話にならないから、こっちへ来るみたいなこと言ってて、また数分後にかけ直すって言ってきてるんですけど。何言ってきたの？なんか、喋ってたんですけど、よくわかんなくて。よくわかんなくてね。外国に電話しろ。ね、それ暴れるとかそういうこと？危ないってこと？女だけで。なんかこっちへ来るみたいなこと言ってて、ちょっとクレームの内容はあんまり、なんか、ちょっとよくわかんなくて。ちょっと言ってないじゃないですか。外国か。今なんかあんたらこれ、いいことじゃねえだろ。社長は、ちょっと来れないですかね、今日。今から。内容はわからんね。別に意見ことないけど、はい。行く必要ないかなと思って。ああ、そうなんです。そんなことで、まあ、俺行くことじゃねえじゃん。ちょっとなんか、いつもと若干違うようなクレームだったんで、一旦社長に。何が違うか教えろよ。わからんって言ってるからわからんのよ。何が違うか暴れそうなのか。だからちょっと危ないから来てって話だったらわからん。近くにおるに行けるけど。まあ、誰も動かんようだったら、ちょっと俺は動くで待っとるわ。はい。まあはい、行った方がいい。向かうなら向かった方がいい。向かうし。あ、わかりました。まあ、またちょっと動きあったら教えて、2、30分で行けるわ。あ、はい。うん、よろしく。あ、お願いします。ね、2、30分で来るって分かりましたとか言っちゃダメじゃないですか。これ嘘なのに普通に行くわみたいな感じだったじゃないですか。だってなんか意外に来るんだと思って、まあここ意外性なことを知れただけみたいになっちゃってるから。あれは今日汚いでしょ。今まだ作ってる段階で。最近営業の方はどうなんですか？河合さんとかどうなんですか？どう思ってるのかな？どう思ってる？ボーナスね。いや、ボーナスだけじゃなくて、はい、まあその取り組みとか。取り組み？取り組み普通ぐらいに頑張っとんちゃう。なんでいきなりまそんなこと聞いてくるんだって。転職とまではいかんけど、お前ら何回言ったよ、やめたいって。やめるかな、やめたいじゃん。何回言ったって、それで、もうハマっとんの、自分の中で。そうですね。何年も、7年、6年。丸6年になるんですけど。年だろう、だから、払えなくて言うけどさ。やっぱこの会社を6年もやってたら、行こうじゃん。貴重な、なかなか聞けないんで。わかりました。もうまたちょっと動きが変わってくれて、2、30分に行けるわ。はい。よろしく。お願いします。急じゃん。まだ。これ足場に対してもこんな感じですか？じゃあ、まあ、平常。ちょっと、正直これ撮ってきた動画失敗じゃない。なんでですか？クレームっていうのは、クレームの電話がありました。電話のクレーム対応全くわからない。意味が何を言ってるのかがわからない。わからないわけないやん。
多少なりの、なんか何を言いたいのか絶対言っとることの多少なりは分かっとるわけや。フジラはマジでただ社長困らせたすぎて、いやー言ったか、もう本当に考えてなかったのこの時。考えなさすぎの、ちょっとみどりちゃん使っての電話させたかなっていう。これは事務員さんとのどういう風に喋ってるかみたいな。そう、だから事務員さんとの絡みを取るみたいな。普通すぎて何もなかった。これは何もないし、うん、もう他にない。これで終わりだと思う。何を見せられたの？いや、違う、自分さんとのどういう接し方だったの？普段通り、めっちゃ普段通りの、でもいつも通りの社長やん、めっちゃ普通の社長やん。そう、だから自分さんとの絡みはこんな感じですよ、みたいな。取れてないね。あ、でも、結構自分地味に言ったことない。これが、素だかな。確かに、確かに。それが素なんだけど。でも、だけどさ、それでいいんだ。まだ営業取ってないでしょ。営業との絡みは取ってないんじゃない？営業っていうか、ちゃんとこ取らない。なんか新しいさ、カメラマン志望みたいなやつ一人当てがって、ちゃんとやりたいですみたいな感じでなんとか採用させて、うん、それだけ取る。そのだけために一回数日ついてそれを撮影する。しかも社長も顔で選ぶと思う。でも多分男性だけど、これあの、みどりちゃんはその本社の中で顔で言ったのはベスト3位じゃん。知らんよ、そんなの。思うでしょ。じゃ別に悪くじゃないよ。じゃそのレベルが高いってこと。事務員さんの中でってこと。1位、2位がレベル高すぎて3人しかいないからベスト3位って。2位はあの、ちゃんで、1位でしょ。それ持ったのやつの落とし方は。ワイムカップみたいな。何それ今の。もう一回事務員さん行きますよ、違う人で。そこにあのみどりちゃんとみどりちゃんのその違いを、うん、まさに分かるやつを二人セットで撮るのその話を見てみたいよね。じゃあそんな感じで、ちょっと後日撮りますね、また、はい、はい、また持ってきます。はい、ありがとうございました。みんなバラバラ。今日、岡部と一緒にちょっと大きい現場入っとって、岡部さんが道具パクって警察に持ってかれたみたいな。一応、今、取り調べ終わって、はい、うん、今日はとりあえず帰っていいよってことやって。いいや、もうそんなもん。早く来い、バーゲン、ダーゲンとかいいよ。Thank you.